美味しい。偉いでしょ。腸内環境ってそう、この間ここにねまだ跡が残ってるんだけど、ここに大きなニキビができて、鼻って何なんだろうと思ったら、なんか腸内環境みたいなの書いてて、あ、そっかと思って、ヨーグルトそっから飲むようになりました。ということで、本日は声の形ミュージカル初日を迎えました。もう今日はゲネプロと初日の2回公演で、見に来てくださった方はいかがだったでしょうか。でもすっごいたくさん人が入ってて嬉しかったです。嬉しかったです。なおかちゃんすごくまっすぐな子だったって、お、嬉しい。そう、私は上野なおかちゃんを今回演じさせていただいてるんですけど、まあまだね今日始まったばかりなので、まあネタ、まあ原作があるからネタバレとかそういうあれでもないのかなとは思うんですけど、ただ今日それこそ漫画の原作の大今さんが見に来てくださってて、初日公演をで終わった後みんなの前で感想を言ってくださる時間があって、その時にやっぱり漫画だけだとこう感じ取れなかったものがこのミュージカルではすごく感じ取ることができてっていうのを言ってくださってて嬉しかったね。そう、だからなんだろう、こう漫画を読んで、これ原作漫画あるんですけど、で大西もこう漫画を読んでて、パッと、まあパッと見で大西は漫画を読んでた時に、まあ、パッと見って言い方もあれかもしれないけど、こうまあ読んでって、読んでるだけだと私がやっている上野直香ちゃんっていう子はすっごいひどい子に見えたんですよ、私は。なんか最初ね、そう、なんでみたいな、なんでこんなことすんのみたいな、そうどうしてってなんかなる、読んでてなるところが多かったんですけど、こうそれを舞台とかでやるってなると、私自身こんなに なおかちゃんのなんだろう捉え方が変わるんだっていうので、なんかこの舞台はそれこそ、まあ、大きなテーマが一つで、一つというか大きなテーマとして一ついじめっていうのがあるんですけど、なんかいや何喋ろうとしたんだっけ今何の話してたっけ頭ちょっと疲れちゃってるな今日
あ、そうだ、漫画で読んでてっていう話をしてたんだね。そう、なんかこのまあ、そういじめっていうさ、一つの大きなテーマがあるんですけど、でそのいじめってさ、もうパッと見で言うとさ最低じゃないですか、言えばね。でもこれはこの作品の中のキャラクターたちはなんかそれぞれに自分のなんだろう、それぞれのなんか芯を持ってるというか、私は私の演じるな、あのなおかちゃんっていう子にすごくそれを感じてて、なんか私は石田がすごく、石田っていうね、石田翔也くんが私は好きなんですけど、そうなおかちゃんはね、でただ石田が好きっていうそれを原動力に私は今回頑張ってるというか、なんて言うんだろう、だからわかんない、まだそんなさ語る段階でもないけどさ、一個そのなおかちゃんの素敵だなって、いっぱい素敵な部分あるんだけど、一つ一個今挙げるなら、そう芯を持ってるっていうのが、この子は筋が通ってるなってすごくやってて思うんですけど、私はそう、うん、なんか最後まで別に手のひらを返すことないので、この子はだからただ意地悪で別にいじめてたとかそういうのじゃなくて、ちゃんとなおかちゃんはなおかちゃんのなんだろう葛藤とかなんだろうね、そうっていうのがいっぱいなんかこう演じてて感じられて、だからうん、そうですね、なので原作を読んで原作を好きって方にもたくさん見てほしいなって思う舞台でした。うん、それぞれのキャラクターの見方がすごく変わりそう。明日からもう6公演だね、残り。うん、あと4日、5、6、7、8、あと4日ですね。ここからはもう猛スピードで毎日が過ぎていくと思うので頑張りたいと思います。うん。怪我にも気をつけてねって、ありがとう。気をつけます。喉に気をつけてねって、いや本当だよ。今日すっごいなんかそのあるシーンで叫びすぎちゃって、そう、その後の歌のパートがもうなんか、あやばい、喉がガスガスだってなって。ちょっと叫びすぎたなってちょっと反省したので、ちょっと明日はちょっと制御しつつもできるように頑張りたいと思います。うん
明日は1公演ですが、最初は朝大西 AKB の案件があって、でその後あの声の形、あの明日ダブルキャストの青チームかな、今日は赤チームだったんですけど、明日は青チームであの初日を迎えるので、青チームの方々がそう、なので明日はほぼまあ言うて2公演とまではいかないけど、ほぼまあ2公演みたいになるので、明日もちょっとやりたいと思います。でもなんかこれと同時にやっぱ今武道館の方のレッスンに全く行けてないので、やっぱみんなが振り入れした動画とかをが送られてくると、あやばってなりますね。こっちもちょっとなるべく本番期間中空いてる時間に行けて覚えなきゃいけない。もう終わったらすぐ投資なんですよ。そう、とりあえず1日目のやつだけでもいいからちょっと頑張って起こそう、10日は逆上がり公演です。あ、発表された。そう、10日逆上がり公演です。13日にはもう逆上がり公演が千秋楽なので、そう多分で13日は結果どうなるか大西は分からないんですけど、出るのか出ないのか、まあどうなるか分かんないんですけど、ただ10日出るっていうことは多分フルで出れる逆上がり公演は私は10日が多分ラストになるので、多分13日出たとしてもフルでは多分出ないので、私は茂木さんと一緒のポジションなので、そうなので10日が私は多分フルでちゃんと出れる逆上がり公演がラストなので、10日よかったらぜひ見に来てくれたら嬉しいです。13日でも嬉しいんですけど、そう10日はラストになりそうなのでぜひ見に来てください、タグ系も今は9人もう9人しかいないの、タグ系やばいんだけど。だからほらそうでしょ、だからそうなんだよ、多分8人公演今やってて、ほらだって大西と茂木さんしか被ってないから、多分出るとしてもなんかそう多分交互とかになるんじゃないかな、知らんけどね、知らんけど、どうなるかもし、何も聞いてないから知らないけど、何時、あもうあと5分か。そうだから我々のポジションだけなので、そうだから10日ぜひよかったら見に来てください。そう舞台明けなのでたくさんちょっとモモカコールをねちょっと聞きたいそうフル稼働は10日がラストなので、ぜひぜひ見に来てください。ワンチャンラストエンドロールかもしれないしね、ワンチャンラスト、そう何だっけ愛の何だっけ、今ちょっと頭ど忘れしてるよ、愛の色だ、そうどっちかなのか、それとも分かんない、もうどれが何か分かんないから、お西はとりあえず全部やるっていう保証はできてるのは10月10日なのでそうなんです、なので10月10日ぜひぜひ
劇場に来てください。そして配信でもよかったら見てください。うん、じゃあちょっとね、時間も時間なんで、じゃあちょっとそろそろ、ランキングの方を1位の方から読んでいきたいと思います。いきますよ。やばいやばいね、1位ハギハギさん、ありがとうございます。イエイ。そして2位がよちゃんのゆうももち大好きだよさん、ありがとうございます。イエイ。そして3位がさとちやとマークおにしぐんさん、ありがとうございます。イエイ。そして4位が KITT さん、ありがとうございます。イエイ。そして5位があっくん、ありがとうございます。イエイ。そして6位がエイトさん、ありがとうございます。イエイ。そして7位がまゆうかちゃん、ありがとうございます。イエイ。そして8位がきょういさん、ありがとうございます。イエイ。そして9位がマカロニ48さん、ありがとうございます。イエイ。そして10位がコーヒーレンさん、ありがとうございます。イエイ。そして11位が大粒ちゃん、ありがとうございます。イエイ。そして12位が山地さん、ありがとうございます。イエイ。そしてラスト13位がみゆさん、ありがとうございました。イエイ、ありがとうございます。そしてタワーかな、ありがとうございます。やばいかな、何位の方、あ、1位の方、ありがとう。呼んでいきます。いきますよ、いきます。1位のハギハギさん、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 タワーありがとうございます。ありがとうで、ありがとうございます。イエイ。ありがくまか、ありがくま、ありがとうございます。皆様も本当にありがとうございました。ということでですね、ではでは本日はこの辺でおとらだるぱぴなんばなす。はい、いきなりですが質問です。皆さんの好きな色は何ですか？でもでもやっぱりそこはせーの、桃色。はい、ありがとうございます。 AKB48 の大西桃花でした。今日も見てくださった皆様本当にありがとうございました。ということで、明日も声の形、池袋のサンシャイン劇場にてお待ちしております。共演者の塩さんによると、明日は客席が薄いって書いてあったので、 X のポストに客席が薄いって書いてあって、客席薄いってなんだろうって考えた結果、多分そういう意味なんだと思うので、よかったらぜひぜひこんな舞台あるよとお友達にも紹介してくださったら嬉しいです。よろしくお願いします。そう、薄いって言うんだね、初めて知った。じゃあ終わりますね。時間はやばいね。ではでは、明日も頑張ります。じゃあね、ありがとうございました。おやすみなさい、バイバイ、おやすー。